問題1、河川の言葉はひらがなでどう書きますか？ 1,2,3,4 から一番いいものを一つ選んでください。 If this video helped you to learn Japanese, please subscribe and give me a thumbs up to make more videos like this. さあ始めましょう。水、水、水が飲みたいです。水が飲みたいです。日曜日、日曜日、日曜日に何をしましたか？日曜日に何をしましたか？三つ、三つ、リンゴを三つください。リンゴを三つください。午後、午後。今午後2時です。今午後2時です。大きい、大きい、大きいテレビが欲しいです。大きいテレビが欲しいです。大学生、大学生、来年大学生になります。来年大学生になります。九月、九月、九月に。アメリカへ行きます。9月にアメリカへ行きます。中、中、カバンの中に何がありますか？カバンの中に何がありますか？毎週、毎週、毎週土曜日にサッカーをします。毎週土曜日にサッカーをします。
外、外、外に犬がいます。外に犬がいます。問題に、河川の言葉はどう書きますか？1、2、3、4から一番いいものを一つ選んでください。聞いて、聞いて、話を聞いてください。話を聞いてください。机の上に何がありますか？机の上に何がありますか？東、東。町の東に山があります。町の東に山があります。多い、多い。東京は人が多いです。東京は人が多いです。学校、学校。バスで学校へ行きます。バスで学校へ行きます。国、国、お国はどちらですか？お国はどちらですか？本、本。毎晩本を読んでから寝ます。毎晩本を読んでから寝ます。白い、白い。あの白いシャツをください。あの白いシャツをください。雨、雨。明日は雨が降るでしょう。明日は雨が降るでしょう。
友達、友達。今晩友達が来ます。今晩友達が来ます。今回の漢字を復習しましょう。 Are you ready? 水、水。日曜日、日曜日。三つ、三つ。午後、午後。大きい、大きい。大学生、大学生。九月、九月。中、中。毎週、毎週。外、外。聞く、聞く。上、上。東、東。多い、多い。学校、学校。国、国。本、本。白い、白い。雨、雨。友達、友達。よくできました。次の JLPT N5 漢字模擬テストも挑戦してみてください。Thank you for watching. Hope this video helped you to learn Japanese. Please subscribe and give like on this video. I would love to get your comment and question too. See you in the next video. 継続は力なり。